はい。基礎から学べるバレーボール上達の鍋です。この動画ではバレーボールの技術を学ぶ過程でつまずきが起こるポイントを解決して皆さんと一緒にレベルアップを目指す動画になります。今回もね、質問に答えていきます。今回の質問がバレーボールのスパイクについて質問です。セッターのトスが乱れた時や二段トスになってしまい、ネットからボールが離れ、ボールの打つ位置が被ってしまって真上で取られてしまった場合、どうしたらうまくドライブをかけて強めに打ち返せますか？振り抜くとアウトになってしまい、手首だけで返すと弱くなったり、ネットに引っかかってしまいますっていう質問です。じゃあ今回質問なんですけども、スパイクの質問で、トスがね、乱れたり、トスがね、離れた時の二段トスになった時に、で、実際スパイク打つと被ってね、打ってしまうので、で、かぶった状態で強く打つ方法は、ね、ドライブかけて強く打つ方法はありますかっていう話ですね。で、この質問なんですけれども、どのくらいね、かぶって打っているかちょっとわからないんですけども、で、真上でね、そのかぶって、かなりね、真上でかぶって、で、取られてしまってる状態で、ね、スモスさんは強く打ちたいと思ってるんですけども、かなりね、被った状態でドライブ回転をかけてスパイクを打とうと思っても、これはね、ほとんどの場合は強く打てないんですね。力が逆に入らないので、被った状態で強く打ちたいのであれば、それなりの、強さでしか打つことができないので、これはね、それなりにしか打てないよって話なんですね。強くは打てないよっていう話になります。で、次がね、大事なところで、かぶってしまった時のことを考えてね、やるんではなくて、まずはね、かぶらないように打つっていうことを、練習するっていうことが大事になります。そうしないとね、いつまで経ってもトスがね、離れた時はね、かぶって打ってしまっていることになるので、これだとね、いつもね、かぶってスパイクを打ってしまっていったら、いつまで経ってもね、強くスパイクが打てないので、かぶった時に強く打ちたいんだけど、どうすればいいですかじゃなくて、かぶらないようにまずは打つっていう方法はどうすればいいのかっていうのを考えて、スパイクを打たなきゃいけないってことですね。かぶった時に強くどうじゃなくて、かぶらないように、じゃあどうしたら、二段トスがね、上がってきた時にかぶらないようにどうしたら打てるかっていうのを考えて練習するっていうことが大事になるので、今回質問っていうと、かぶって強く打つね、かぶらないようにね、スパイクを打つようにした方がいいんですよっていうことになりますね。じゃあ実際ね、どうやってね、二段トスを打てばいいのかっていう打ち方のね、ついての話になりますと、一つ目がミート位置っていうことと、二つ目がね、狙いどころ、スパイクの狙いどころっていうことと、あと三つ目がその打ち方ってことと、で、4つ目がね、その練習方法について、簡単ですけどね、説明したいと思います。で、1つ目のミート位置なんですけども、私のね、経験上ね、若干ね、ネットから離れた状態でスパイクを打つとなると、通常の位置でやっぱり自分のね、前の方でね、腕の前の方でミートしてスパイク打ってね、下の方に打つと思うんですけども、ミート位置を前の方にしてるので、基本的にはネットに対して下の方に毎回ね、打っているので、こうしてしまうと、通常のね、ミート位置で、でトスが離れた状態で打ってしまうと、やっぱりネットにかかりやすいっていうか、ほとんどかかってしまうので、若干ね、ネットに対してトスが離れた、2段トスとかで離れた状態っていう時は、通常のミート位置よりやっぱり後ろなんですね。かぶるまではいかないですけどね、若干後ろの位置でミートをして、打点をね、やっぱりちょっと後ろにして、そこから高い位置からボールをね、打ち込むっていうふうにしないと、やっぱ高い位置でボールをね、打ち込むっていうふうにしないと、ネットを越えていかないんですよね。前の方で打たなくて、ちょっと後ろの方でミートをして、ドライブ回転をかけて打つっていうふうにしないと、ネットを越えていかないので、ネットからトスが離れた2段トスっていう場合には、若干ね、ミート位置を後ろにやって、ドライブ回転をかけてスパイクを打つっていうのは、ここはすごく大事なところなので、ここはね、覚えておいてください。通常の位置で、打てる人っていうのは、やっぱりかなりジャンプをしていて、ね、全日本みたいな、めちゃめちゃ打点が高い人っていうのは、ジャンプしてもネットからかなり手が出るので、前の方でドカーンというふうに言って、下にね、落とせるっていう人がいると思うんですね。
ジャンプ力があって打点がかなり高い人っていうのは、2段トスでもトスが離れた状態でも上からね、真下に落とせるっていう人は、まあ、中にはいると思うんですけども、質問者さんはそうではないような気がするので、基本的にはやっぱりちょっと若干ミートエッジを後ろにして、ちょっと高めにねして、ミートをして奥に打つっていうような感じですね。前の方に打点は取らなくて、後ろの方でドライブ回転をかけてミートをして打つっていうような感じで打ってもらえればいいのかなというふうに私は思います。私は常にそうしていますね。やっぱり2段トスの時は若干ね、後ろにしてミートして打つように心がけていますね。あとね、この質問者さんというのはやっぱりミートをしてドライブ回転をかけて打つことができていないと思うんですね。で、普通にミートしてドライブ回転をかけて打てる人であれば、若干ねトスがねとか放った状態でもやっぱミートして奥に打てると思うので、通常のねスパイクの時にはネットからね、近い場合っていうのはね、まあ、打点がある程度高ければ、下に落とせばね、別にミートとかしなくても関係なく打てるんですけども、やっぱね、ネットに対してトスが離れた状態っていうのは、しっかりミートして、ドライブ回転をかけて、打たなきゃ、基本的には打ち込めないので、ネットが離れた状態で打ち込めるか、打ち込めないかで、やっぱスパイクのね、技術の差がそこで出てくると思うので、まあ、質問者は、まだね、そこに、実力がないのかなというふうな感じがするので、しっかりね、ミートをしてドライブ回転をかけて打つっていう練習も合わせてね、やってもらった方がいいのかなというふうに質問をね、見て思いました。じゃあ次ね、2段トスのミート位置なんですけども、ネットに対してね、ボールが離れた状態で、じゃあね、ちょっとかぶって、ね、ちょっと後ろの方でミートした方がいいよって私言ってるんですけども、じゃあどの辺で、ね、ミートすればいいのかっていうのは、これはね、練習して身につけるしかないです。ネットから何メーター離れたらこの位置で、ネットから離れたらね、この位置とかっていうのはなくて、やっぱりその人それぞれの打点の高さもあるし、打ち方っていうのもあるので、これはね、ミート位置はここがいい、ここがいいとかっていうふうなのは基本的には言えないので、これはね、たくさん2段トスの練習をしていって、離れた時には、じゃあこのぐらいのね、位置でミートして、上回転をかけて打つと、しっかり奥に打てるっていうことがね、体の感覚で分かってくるんですよね。勝手に自分で意識しなくても、できてくるので、これはね、しっかり練習して身につけるしかないので、ミート位置っていうのはね、しっかり練習して身につけるしかないってことですね。じゃあ次の狙いどころなんですけども、2段トスでね、狙う場所っていうのは、基本的には一番長いコースを狙った方が、コートにね、入りやすいと思うので、レフトの方だったら、対角線上の、相手のレフトの後衛の隅ですよね。を狙って、ミートをして、ドライブ回転をかけて、打つと、まあね、アウトになる確率が低くなりますね。で、このね、一番長いコースをミートしてドライブ回転をかけて打てるようになると、これはね、相手を崩せる攻撃ができるので、これはね、しっかり身につけてもらった方がいいんですね。で、基本的には相手はね、トスが乱れたっていう時には、相手はそのチャンスだと思うわけじゃないですか。トスが、ね、セッター、トス上げましたと、離れましたか、二段トスって言った時には、若干ね、ネットからトスが離れた状態っていうのは相手はね、しっかり打ち込んでこない可能性もあるので、あ、チャンスかなっていうふうに頭の中でね、ちょっとチャンスを待ってる可能性もありますね。そこで思いっきりドカーンっていうふうに奥にね、打ち込めるっていうことになると、相手をね、崩せる可能性があるので、しっかりね、コート対角線上長いコースを狙ってミートをしてドライブ回転をかけて打ち込めると、相手をね、崩せる可能性があるので、これはね、かなり練習してもらって、その長いコースを狙って打つっていうのが私はいいと思います。私はね、そういうふうに常に考えています。なるべく長い位置をこう、ね、スパイク打つとアウトになりにくいっていうのと、やっぱりレシーブもね、まあ、しにくいと思うんで、私は長いコースのところをね、打つようにしています。で、次に3番目の打ち方なんですけども、打つ時っていうのは2段トスとかですね、打つ時っていうのはやっぱり、ね、その振り抜いて打ってしまうと、やっぱりネットからね、下の方に打ってしまうんですね。振り抜いて下の方に振り抜くと、やっぱ下の方に打ってしまうので、打つ時っていうのは腕をね、こう止めるって感じですね。ドライブ回転をかけてこういう風に途中で振り切らないで止める感じでスパイクを打つと、しっかり奥の方に打つことができると思うので、しっかり振り切らなくて途中でスパイクで止めてっていう感じ、こういう風な感じでドライブ回転をかけてミートを打つと、私はね、しっかりね、奥に打てると思うので、振り切ってしまうとネットにかかりやすくなってしまうので、しっかり奥の方に狙うっていうイメージで途中で止めるっていうふうに
すると奥の方にしっかり打てるのかなっていうふうに思います。途中で止める、スイングを止めてやるっていう感じで打つっていうのが大事かなっていうふうに思います。でこのあたりをね、そのミート位置だったり狙いどころ打ち方っていうのをこの辺をね気をつけてね、二段トスの練習をしてもらうと私はねいいと思います。じゃあ次4番目の練習方法なんですけども、まあ、ネットをね立てた状態の話なんですけども、セッターにお願いしてねトスを上げてもらうっていうのもあるんですけども、それだとねセッターの方にね負担になってしまうので、これはね一人でする練習方法で、私レフトプレイヤーだったのでネットがあったらアタックラインのちょっと後ろぐらいにボールを持ってますと、まあ、両手でボールを持ってます。でボールを高くね下からボーンと上げるんですね。で上げて、でネットとアタックラインの間ぐらいですかね、間ぐらいにボールを上げて落ちるっていう感じのところにボールをね高く上げます。でそして自分はね上げたらしっかりと助走してきて、でジャンプをしてしっかりその自分の長いコースをね、そのレフトの後面対角線上にドライブ回転をかけて奥に打つっていう風な感じのスパイク練習をよくしてました。そうするとね、まあ、ブロックはいないんで、まあね、打てる人はね、かなり動き打てると思うので、で、まあ、この感じでミートしてドライブカーテンをかけて、対角線上に奥に打つっていう風な練習を繰り返し繰り返しやってると、まあ、だんだんね、そのミートしてドライブカーテンをかけて打つことができると思います。で、それでね、そのミートする位置っていうのを、まあ、先ほど言ったように、ここにするんじゃなくて、若干ね、自分の前の方でスパイクを打つっていう風に、意識をして練習をしてもらえればいいと思います。で僕のね、かぶった状態で強く打とうっていう風に思って練習するんじゃなくて、二段トスが上がって自分で手で上げた時にしっかりね、かぶらない位置でボールを捉えて打つっていう意識で練習してもらうっていうのが大切だと思うので、これをね、繰り返し繰り返し自分の中でね練習してもらうと、だんだんね二段トスを打ち込めて力強いスパイクが打てるのかなっていうふうに思います。私がね常にやっていた方法なので、もし参考になったらね挑戦してみてください。はい、じゃあそれでは今回その回答をまとめますと、まあ二段トスね、セッタートスが乱れたり二段トスになった時にかぶってね打ってしまってる状態の時は、基本的にかぶった状態で強くねスパイクを打つっていう風に考えないで、かぶらないようにどうやったらスパイク打ってるのかっていう風なのを考えてスパイク練習することが大事ですね。かぶって強く打つっていう風に考えないで、前の方でねミートしてドライブカーテンかけて打つっていう風に考えてスパイクを打つっていうことを意識まずはしましょう。じゃあどうやってね二段トスを打つ練習をするかというと、でミート位置っていうのは通常のね前の方で打つんじゃなくて、やっぱり若干ねミート位置を下げて高い打点で奥に打つっていう、ミートかけてドライブカーテンかけて打つっていう、ね、高い打点、ちょっと打点を下げて、ね、ドライブカーテンかけて打つっていうイメージで私がやっているので、まあそうした方がないいのかなっていうふうに思います。じゃあ次の狙いどころっていうのが、レフトのプレイヤーだったら対角線上ですね、一番長いコースの対角線上に狙ってミートをしてドライブカーテンかけて奥に打つっていう風な感じが私はアウトになりにくいのでいいと思います。で打ち方っていうのは、ね、振り切ってスパイク打つんじゃなくて、途中でねフリースイングを止めて打つっていう風なことが私はいいと思います。で練習方法っていうのは、ネットを立てた状態でアタックラインより若干後ろに立ってボールを持ってると、でボールを上げてネットとアタックラインの間ぐらいに落ちるぐらいにボールを高く上げて、そこから自分助走をしてきてジャンプをして、で対角線上にミートをしてドライブカーテンをかけて打つっていう練習を何本も何本もしてもらうと、まあいいと思います。私はね常にそういう風に練習をしていました。まあそれで何ヶ月も練習すれば、まあいつかできると思うので、まあ、すぐにはねやっぱスパイクっていう技術はね難しい、すぐに上達しないと思うんですけど、まあ、何本も何本もね繰り返し繰り返しやっていくことによって感覚もつかめてスパイクもね上達すると思うので、たくさんね練習してね技術を身につけてください。はい、じゃあ今回質問なんですけども、ネットからねボールが離れた時にかぶってね打ってしまうので、どうやったらね強くね打ち返せるかっていう質問にお答えしました。はい、動画についての質問、バレーボールについての質問はコメント欄にお願いします。動画があったらね高評価ボタンお願いします。
チャンネル登録したい方はチャンネル登録もお願いします。Twitter、LINE アットしています。よかったらフォロー等々お願いします。私の方で YouTube 以外でバレーボールの、ね、ブログやっています。下に、ね、リンク貼ってありますので、よかったら見てください。バレーボールの技術に対してたくさん載っています。明日の動画を見ます。必ずお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。